ここまで2次予選は1位、3勝0敗、勝ち点9、得点は11。のホームで戦います。キルギスのキックオフで始まりました前半です。2002メンバーに起用しました。そして真ん中に南野拓実、右には伊東純也です。なんと手にボールを出す伊東純也のシュートは相手に当たってコーナーキックです。真ん中に入って4番のユースポフ、左のウィングバックには11番のサギンバイク、ミエク、そして縦にボールを出す、スライディングしていきました。ナイスカバーですね。ここはよくカバーしました。芝が非常に荒れているのが画面を通じても分かると思いますが、福田さん止めています。ここで日本ボールを奪いに行きましたが、もう1回キルギスは過去に1回だけ戦ったことがありますが、それは去年の11月、およそ1年前の。難しいかもしれませんね。土井さん、はい、試合前のキルギスサポーター当たらなかった。キルギスのシュートミスに助けられた日本。かなり右サイド、まずそのきちんのファウルを取られているキルギス。南が倒れています。シュート惜しいですね。中央、この南野拓実がワールドカップアジア2次予選クラップのような歓声が上がります。抜けてきた、オフサイドの上げる、詰めてくるが、こぼれたボールはクリアながら遠藤渡る。こぼれたボール、チャンス、日本のシュートはセイラー。ボールを長井に、長井がボールを奪ったがファールの笛が鳴っています。今なんかもディフェンスラインの裏にね、出すパスなんかもちょっとグランド。そして日本を奪って縦に流る、長井が走る、キーパーはゴールマウスを飛び出して出ている。エリアへ長友が前にいるが、マイヤーのクロス、長友に当たってコーナーキックはキルギス。ボランチの柴崎岳もここはどうしてもミスを使われて、アルクロフ、笛が鳴った。ダのところ、その前にクリアする。先に触ったのキルギス。原口、もともと得意なこのエリア、グラウンダーのクロス、キーパーの少し出るのが遅くなりましたが、キーパー掴んでいます。戻すシュートだ、決定的キルギス。いやー、今度はよく防ぎましたね。今勝っていけるかどうか、そのポイントに挙げていた森保監督です。柴崎のシュート、中に4人いる、遠いサイドから原口も入ってきた。ちょっと重なりましたね。長井と原口、相手に当たってキルギスのボールで日本のファウル的になってたポジションですね。まあそうですね、幅をもう少し取った方がいいっていうことだと思いますけど、ピッチのに入っていくと、やっぱり上田と吉田というのはヒードが得意という選手よりは跳ね返すのが得意な選手の2人ですよね。これも来るが、こぼれたボールは詰めておきたい。権田キャッチしてワンタッチを抜いて、ゴールキーパー中途半端な出方ですが、PK だ、倒してしまいました。ゴールキーパー、日本先制。南野拓実がペナルティーキックを決めました。このゴール大きいね。ワールドカップ予選開幕から4試合連続ゴールとなった南野拓実、キングカズ、長友、今のカード出てもおかしくないですけど、まあ、できれば日本はですね、このスタジアムのこの完成というのを蹴った、遠いサイドから入っていく、酒井宏樹でからはもうこの遠藤が出ている試合は遠藤航、高いボール、キーパーキャッチ。日本のファウルだと伊藤、そしてグラウンダーのクロス、チャンスのボールはサイドネット。最後に伊東純也がチャンスを作ってシュートまで持っていきました。前半ってもいいのかなというのは思いますね。そしてボックスの中に6人、遠いサイドを折り返すことはできない、頭の上を越えていった。パス出た、抜けた、1対1、キーパーをどう振り切るか、逆サイドに振る、伊東純也が蹴ります。キーパー触る、いきます。倒れたがファウルはなかった。低かったですよ。ちょっと流れをね変えるようなセーブだったんじゃないかなと思いますけど、現在チクロフ、シュートまではいかせませんでした。まず相手のファウルでペナルティーアークの直接狙う、決めた。原口元気のゴールが決まりました。原口はアジアカップの1月18日
まあ文句のつけようのないゴールだったんじゃないですかね。自分でも納得いくゴールだった。酒井のこのクロスは得意のプレー、詰めてくるがその前にニアサイドこぼれている、詰めた、いやさらにもう日本のうまい処理によって原口のポジショニングによってここは防いできた日本。うまく突ききれなかったですもんね。シュクロフを落とす、シュートに来た、正面組んでいます。ハンドだろうというアピールの中でサギンバイフ突っ込んできた。これ中央ブルザイフ、シュクロフには通らない、狙う長友、いいオーバーラップですね。伊藤から酒井、合わなかったかな。ゴールライス、振り切ってゴールキーパー出ている、外に出して見たところは寄せたのが上田、人数いますからね。ブルザイフよくね、そのプレーに対して正しく本田は対応してますね。サギンバエフからキチンの左足、中央南野のところは、その奥戻したがシュートにはいけない、左足のシュート、フィニッシュまで持っていく、そういうことですね。なんかこうカウンターを受けるようなねボールの失い方してますから。が待っている中、シュクロフ、ザルツブルクに残留を決めて、長い、福田さん、サギンバイフのところ、酒井宏樹、ヘディングもですね、思い切りの良さ持ってますからね。山口蛍、サギンバイフ、もう一回回収する、攻撃の起点になること、これが代表に求められる。